ールで誰が一番活躍する？皆さん、こんにちは。今回は人気アニメドラゴンボールのキャラクターである孫悟空と破壊神ビルスの比較についてお話しします。一体この二人の中で誰が一番活躍しているのでしょうか？さあ、皆さんのコメントをお聞かせください。孫悟空、あの伝説的なキャラクターです。彼は不屈の闘志を持ち、常に強敵との壮絶な戦いを繰り広めています。ドラゴンボールシリーズを代表する存在であり、数々の強敵を倒してきました。彼のパワーと技の数々は多くのファンも魅了しています。一方、破壊神ビルスはドラゴンボールの新たなキャラクターです。彼は宇宙を管理する存在であり、その力は絶大です。ビルスは孫悟空との壮絶なバトルを繰り広げ、彼のパワーに匹敵する存在として注目されています。では二人の活躍を比較してみましょう。孫悟空は長い歴史の中で数々の強敵と戦い、その強さと勇気で地球を守り続けてきました。彼は常に新たな限界を突破し、成長し続けています。一方、破壊神ビルスは圧倒的な力を持ち、宇宙の秩序を守る使命を果たしています。彼の存在はドラゴンボールの世界に新たな風を吹き込んでいます。さあ、皆さんの意見をお聞かせください。孫悟空と赤神ビルスの中で誰が一番活躍していると思いますか？それぞれの魅力や戦闘力についてどのようなコメントをお持ちでしょうか？ぜひあなたの意見をお聞かせください。以上、孫悟空と赤神ビルスの比較についてお送りしました。皆さんのコメントをお待ちしています。どうぞよろしくお願いいたします。動画をご覧いただきありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、ぜひあなたのコメントもお待ちしています。チャンネル登録もお願いします。